ニュースしゃべり残し水曜バージョン。今日ね、これちょっと著作権があるので、まあ、ぼんやり撮ってください。気持ち悪いんだな。これ要するに犬型ロボットですね。上に自動小銃ついて、自動小銃が火吹いてますが、もうだいぶ前ですよ。この馬型ロボットとか犬型ロボットっていうのがアメリカかなんかのなんとかロボティクスかなんかが開発した時、うわ気持ち悪いなこれと思ったんですけど、この犬型の軍事ロボットって気持ち悪いですよこれ。まあ当然前行ったり後ろ行ったり横行ったりじゃなくて飛んだり伏せたりするらしいですよ。こんなもん実際の戦争の、例えば自分がウクライナ兵かなんかでですよ、最前線に送られてたら、ロシア側からこの手のものがドドドドドドド大量に走ってきて、自動小銃撃ちまくったりなんか、影に隠れてるやつもこう影に隠れて、いくら倒したって相手機械ですからね、痛くも痒くもないっていうか、ロシア兵は。これがどうやら、実戦投入するつもりで、今アメリカなんかも開発進んでるって話はよく聞いてますけども、中国は今回これをカンボジアとの合同軍事演習で、このロボット犬、自動小銃乱射するロボット犬というのを投入したと。しかしそうなるとどうなんだろう。お互いロボット犬を出してきて、ロボット犬同士が潰し合って、その場合、まあでも最終的にはそこに住んでる人間というのを殺して地域を制圧すると、最終的にやっぱりロボットだけの戦いで済んでる限りは、機械同士の殺し合いというか壊し合いで済みますけど、それだと領土の拡張みたいなことができないので、領土の拡張をしようと思うと最初に戦うのはロボット同士かもしれないけれども、結局そこに住んでる人間を駆逐するというようなことになると、生身の人間がどっかで出ていかざるを得ないと。なんかどんどん恐ろしい方向に、この中国の開発したロボット犬って不気味だわ。もうなんか生理的にこういうの怖いなと思うのは、まあ前ロボットの馬か犬かなんか、それはやっぱり軍事用のロボットでしたけど、別に自動小銃撃ってるわけじゃなくて、単に走ってるだけのロボットを映像で見た時に、なんかゾクッとする気持ち悪さあったのが、なんでなのかな、人間の形したロボット、人間の形してても中身は機械ですから、やっぱり善悪の判断とかっていうのを、それはもうそこから先はもう AI をどう設計するかの話になっちゃいますけどね。ただまあ人間よりは少なくとも、破壊とか殺すとかということにためらいはないに違いないわけで、さて恐ろしいといえば、これ明日実はちょっと別のコーナーで詳しく解説しようと思うんですけども、パートで働く人などの短時間労働者の厚生年金の加入をめぐり、政府は現在従業員101人以上、今年の10月から51人以上としている企業規模の条件について撤廃する方針を固めました。どうやら来年の通常国会、今年ですね、2024年年金検証っていうのがもうすぐであと何ヶ月かしたら出てくるはずです。それでちょっとまだ中身はどこにも漏れてきてないですが、もう数字は政府関係者の間には回ってるはずです。かなり厳しい数字が出てくるというふうに考えてんじゃないのかな。まあ、簡単に言うとですね、将来的に、所得代替率、この所得代替率っていう数字もいい加減で、何がいい加減かというと、モデル世帯における所得代替率が 50% を切る可能性が出てきた場合には根本的に制度を改めると。ところが5年ごとに数字ごまかしてですね、一応モデル世帯の所得代替率は 50% 将来的に切らないことになってるんですが、所得代替率って何かっていうと、まあ、簡単に言うと、ある時代、例えば今から10年後の現役世代の平均賃金が月額40万円だとしたら、その時にもらえるモデル世帯の年金が 50%、 半分の20万円ですね。 40万円の 50% は20万円ですから、ただ現役世代の平均賃金が40万円の時代に、
新たに年金をもらい始める人の年金額が20万円を下回らないように設計してますよっていう、それを下回りそうだという予測になった場合には年金制度を根本から変えますと。これがあのいわゆる所得代替率 50%。 ところがこの数字ってね、何がいい加減かというと、その20万円というのはモデル世帯、つまり奥様が第3号被保険者で40年間掛け金払わずに専業主婦で、満額の基礎年金を受給して、その満額の配偶者が得る基礎年金と、メインの年金、まあ大体まあ夫がメインの厚生年金で妻があの第3号被保険者っていうのが基本モデルケースですが、両方合わせて 50% ですから。実は個人で見て生涯独身の人の今所得代替率はもう 30% ぐらいになってるはずです、つまり現役世代が40万円だとすると、今個人の場合は所得代替率 30% だとすると、仮に5、3、10、4、3、12万円とかっていうぐらい、実は3割台ですよ。もうすでに所得代替率なんかとっくの昔に、実はモデル世帯以外で、つまり奥さんの配偶者の基礎年金合わせなきゃ 50% なんかとっくに切ってんだけども、まあなんとか過去は5年ごとの、ね、財政検証の時にごまかしてですね、将来的にも 50% は維持できますって。そろそろ危うくなってきて、去年から何始めたかというと、水面下で将来的に外国人労働者がこのぐらい増えますみたいな基礎データでっち上げてですね、そんなの分かんないじゃないですか。だけど将来外国人労働者が10年後日本にはこのぐらい働いて、この人たちが厚生年金の掛け金をこんだけ払いますからみたいな、そういう計算をするんだけども、それでももう多分今年の財政検証はギリギリになるんじゃないのかな。何を考えるかというと、要するにできるだけ掛け金広く集めたいわけですね。で、間違いなく今やろうとしているのは第3号被保険者っていう、年金の掛け金を払わずに基礎年金満額もらえるっていう専業主婦っていうものの扱いをやめると。で、厚生年金、ところがこの人たちは皆さん100何万円の壁っていうんで、それ以上稼いじゃうと厚生年金の対象になるのが嫌だからって言って年収を抑えながら働いてる。で、パートで小さい会社だとそもそもその会社に年金の、加入義務がなかったりなんかする。それがまあ今まで101人、この秋から51人なんだけど、この制限を来年から撤廃する法律を次の来年の通常国会に出しますよということになると、従業員が3人とか5人みたいな小さな企業でも人雇ってる限り厚生年金入らなきゃいけないことになります。そうすると今小さな会社でパートで働いてるから厚生年金払ってませんっていう人たちが厚生年金に入らざるを得なくなる。要するに将来的にはいわゆる第3号被保険者っていう制度をなくしたいんです。なくしたいんだけど、いきなりなくすっていうと政治的ハードルがものすごく高いので、とりあえずは今第3号被保険者で厚生年金の対象になっていない人をちょっとずつちょっとずつ厚生年金に入れることによって、ほらもう専業主婦なんかほとんどいないでしょと。だからもうみんな厚生年金だから、もう第3号被保険者制度はやめますねっていう土台作りです。もういろんなところでこの土台作りが行われてます。で、明日4時台のメインテーマになる、高齢者の定義を65歳から70歳にしようというのも、もうこれ将来的にですね、年金を持続させるための最大のテクニックなんですが、これについてはまあ明日詳しくお伝えしますが、今日話題になっているこの、厚生年金の拡大の話ですね。まあ、今までは今は101人以上、今年の10月から51人以上の会社は厚生年金払ってくださいね。ところが厚生年金というやつはですね、給料から転引きされる本人もなんですけども、同じ額をその人を雇っている企業も負担しなきゃいけないと。従業員が例えば月額2万円の厚生年金の掛け金を給料から転引きされてると、毎月会社はその人に対して2万円、だからその人が3人いると6万円みたいなものを企業負担しなきゃいけない。だからこれ来年法律作るに際して、多分そういう中小企業には何かのばらまきを考えるんだと思いますよ。そうじゃないといきなり厚生年金の負担で中小企業火吹いちゃいますから、そうやってちょっとずつちょっとずついろんな地ならしをしているというニュースの一環ではあります。
今日その他大きなニュースで言うとガザの話とかね、それからそうですね、パレスチナの国家承認の話とかね、国際的に大きなニュースがいくつかあったんで、これらはまあゆっくり解説していきます。今日のところはこの辺です。はい、いうことで本日はこのカバンの中に野菜がパンパンに詰まっておりますから重いからつってオーバーチャージでも取られたらどうしてくれるの美味しくトウモロコシはいただきました。ありがとうございました近藤さん。